昨日はバレンタインデーでしたね。ね。改めましてどうも、なりきです。今回はですね、皆さんにやってほしいことっていうのが、まあサムネイルかタイトルにも出てると思うんですけど、未来の自分に向けて手紙を書く、もしくはメッセージ動画を残すっていうのをやってほしいなと思ってます。でなんで今回こんなことをねお願いしてるかっていうと、自分よく塾講師の時から自分の生徒に未来を想像しろっていう話をよくします。例えば1年後、皆さんがね今からちょうど1年後、自分どうなってると思います？自分の姿って想像できますか？これちょっと考えてほしいんですけど、でそう自分の未来の姿、できればポジティブなイメージねをしておくことによって、やっぱり人間って活力が出やすいんです。例えば受験とかでもどこどこ高校に行くっていうその目標もちろん素敵だけども、そこどこどこ高校に行って、例えばその制服がすごい可愛いって思う子だったら、そのあの制服を着て通学してる自分をイメージするとか、高校入ったら絶対恋愛するぞって思ってる子だったら、その制服を着て彼氏がいて制服デートをしてる姿とかね、自分にいろいろツッコミを入れちゃうかもしんないけど、目標って未来像っていうのはやっぱり具体的ではあればあるほどイメージがしやすいので、その頑張ろうって思いやすい。あとは何かに落ち込んだ時、へこたれた時に復活もしやすくなります。ただすごくいい効果があると思ってるんです。で今回その話したそのメッセージ動画とか手紙っていうのをやってほしいっていうのは、誰宛にかっていうと、あんまね遠い未来だと遠すぎるので、1年後の自分、もしくは、人生って波があるので、落ち込んだ時の自分、うまくいかなくてへこんでいるあなたへとかでもいいです。撮っておいてほしいなと。それがね、後々見た時に何かその落ち込んでる時とかだったら、自分を復活、そのもう一歩頑張ろうっつって、もう一回こう落ち込んでる部分から上に上がるきっかけになると思ってるんです。ちょっと自分のことで申し訳ないんですけど、この YouTube 始めてもう9年目になっていて、いろんなねやってきてよかったなって思うことはいろいろあるんですけれど、その中にダラダラジオっていうコンテンツがうちのチャンネルにはあります。毎週日曜の夜8時から投稿してるんですけど、あれはですね、この YouTube の活動をやめようと思ったことはほぼほぼないんですけど、ダラダラジオに関しては何回かあるんです。そのためにこういろいろ踏ん張ってというか、いろいろきっかけがあって続けてきたんですけど、あれは本当に続けてきてよかったなって今でも思ってます。っていうのも、あそこは自分の思いを洗いざらい話す場面なので、今最近ちょっと控えてますけど、落ち込んだ時とか、うまくいかなくてへこんでる時とかの話も普通に話してるんですよね、その時の思いとして。でそれを、自分の動画を自分でチェックしてんのかいって思われるかもしれないんですが、結構聞くんですよ自分。そうするとあの時期に例えばすごい叩かれてへこんでたなとかっていうざっくりした記憶はあるんですけど、じゃその時に自分がどういう思いでいたとかっていう具体的なものってやっぱ忘れていくんですよね。人間って忘れる生き物なので。で思い出すじゃないですか、ああこんな時期あったなって。で、それは自分に対する手紙ではない、メッセージ動画ではないですけど、あそうかこういう風にへこんでて、でもその時の自分が踏ん張ってくれたわけですよ。踏ん張ったから今がある、今こうやってここに立って動画を撮ることができてるわけです。もうそれを聞いてる時に、自分に甘いと思われるかもしれないですけど、本当過去の自分サンキューって思うわけですよ。本当によく踏ん張ったなって。でそれを皆さんにも体感してほしい。これの効果って結構大きくて、であともう一個目的としては、ちょうどコロナがこう広がり始めて約1年ぐらいが経ちました。でこの1年間っていうのは、もうこれは見てるのが学生の方が多いかもしれないですけど、多くの方が本当にしんどかったはずです。自分も含めて、36なるんですけど、36年生きてきて初めての経験です。もしかしたら俺がもう死ぬまでにはこういったことはないかもしれない、今回みたいなこと。まだ収束はしてないですけどね、この日常生活が日常じゃなくなるっていう。で、みんなもまだ10代の方が多いかもしれないですけど、こういう経験はないかもしれない。だからこそこうやって振り返って、この1年を振り返って、たくさんしんどかったこと、たくさんうまくいかなかったこと、もしかしたら、目指してた部活の大会とかコンクールが全てなくなって、もうそのショックが ものすごいしんどかった経験もあったかもしれない。高校受験、大学受験かの方の方がしんどかったね。大学受験の方はもういろんなことに振り回されて、もう本当にしんどかったと思う。でもその中でも踏ん張って踏ん張って、今みんな 今この動画を見てくれてるわけ。それをぜひメッセージで思い出した上に、こうやって辛かったよ、辛かったけどこういうことがあって、こういうこと考えて、こういうふうに葛藤してここまで来たんだって、それを絶対忘れちゃうんだ俺みたいに。辛かったな、大変だったなっていう記憶しか残らなくなっちゃう。それも構わないんだけれど、でもみんなが一番やっぱり、みんな未来の自分がねへこんだ場面で、それを
支えてくれる一番の元としてやっぱり自分自身であってほしいなと。他の人からエネルギーもらうのはもちろん大事よ、大事なんだけれど、そうなったらいいなって。自分は、まあ、さっき言ったように人生って浮き沈みがあるね、うまくいかない時もあるんだ。でもそのうまくいかなかったことをプラスエネルギーに変えるか、愚痴るだけのマイナスエネルギーに変えるかっていうのは自分で選べると思ってる。このコロナっていう状況はうちら一人の力、まあ、みんなが束になってもどうしようもできないじゃん。今は感染を広げないっていう努力しかできない。だけどこのコロナであったこの1年間はクソみたいな1年だったよなって嘆いて終わってしまうのか、その中でこうやって頑張ってきたんだって、こういうふうに思ってこうやって葛藤したんだっていうのを未来の自分にプラスエネルギーとして送ってあげられるかっていうのは選べると思っているので、本当強制はしないんですけど、なんかそんなのもありかなと思った方はぜひチャレンジしてみてください。いいと思う。自分が実体験でそう思ってるから。だってダラダラじゃ聞くだけでそんな風に思えてるんだもん俺が。なので、振り返る意味でも未来の自分を想像する意味でも、もしねよかったらやってみてください。で最後にですね、自分がせっかくこうやって話してるので、未来の自分に、落ち込んだ時の自分にしようかに向けてちょっと話してみようと思いますので、よかったらそこもお付き合いいただけたらと思います。それでは、ひとまずね動画の方は一旦終わりたいと思いますので、ここまでご視聴いただきありがとうございました。以上、はいちでした。よう、ハイチ、落ち込んでんのか。奇遇だね、俺も落ち込んでて今。またバレンタインね、1個もらえなかったよ。もう恒例行事だ、しょうがない。で、多分ね、これを見てるハイチはそんなに遠くないんじゃないかなと思ってて、なぜかっていうと、お前は落ち込みやすいからね、きっとそんな遠くない未来で見てると思うんだけど、今こう、落ち込んでない俺からね、言わせてもらうと、まず、もう8年以上この YouTube やってる自分の凄さを忘れるな。な、飽き性のお前がこうやってコツコツ3500本以上、この時点でね3500本以上一人で撮ってきたんだろ。周りがどうこう言うかもしんねえけど、それはすげえことだ、忘れるな。で、あとこの1年コロナで本当に振り回された。お前もね、授業動画撮れない時期もあったし、イベントとか仕事が流れちゃってスケジュールがどんどん空いてた時もあったし、何ができるんだってたくさん悩んだな。その中で自習室っていうのを生放送を始めたりとか、休校になった時もな、すぐに午前中に自習室やったりとか、お前はすぐ周りの人と数字で比べちゃうから、あの人より全然ダメだとか、あの人と比べたら全然自分がやってることなんて大したことねえとかすぐ気にしてるけど、人と比べて得るものは優しくねえんだ。お前にしかできないことがあるんだから、それは忘れちゃいけねえな。今は落ち込んでてなかなか周りが見えなくなってる、すぐ周りが見えなくなるからお前はね、かもしれないけれど、お前のことを支えてくれてる、応援してくれてる人が一人でもいるんだったら続けるんだろ、この活動。いろんな人が自分のことを忘れていったとしても、一人でも応援してくれてる、一人でも、子供たちのためになれるという状況があるんだったら、やってる価値はあるんだろ、そう思って1年目からずっとやってきたんだろ。それ忘れちゃいけねえよな。応援してくれてる人のことをきっちりちゃんと見てやんな。それができればお前は大丈夫だから、なんとかなんだから。人生いろいろ35年、お前は36歳かもしんないけど、やってきていろいろあったけども、なんとかなってきたんだから、安心しろ、大丈夫だ。お前ならお前は運がいいんだからな。ということで、ひとまず、飯食って早く寝なさい。すぐお前は睡眠不足だったら体調悪くなるし、気持ち落ち込むからな。しっかり寝て頑張れよ。今の俺も頑張って未来のお前にいいパス出せるようにこれからも頑張るからな。以上だ。これみんなに動画見られるんだぞ、恥ずかしいな。じゃあな。